テクション。私のお祭りのお面がうわ、なんで寝てるだけで自然災害を起こすのよ。冷静に考えて、あれはもう兵器だわ。何かあった？静かに寝ろ。これシュガー専用の発電機にしよう。ナイスエコでしょ。いや、発電できるほどじゃないでしょ。待って、もうやめて。逃げろ。テクション。行っちゃったね。もう帰ってこなくていいよ。